遅いんだよな。エクレアが柱の登って見たことないな。これで。やんないよね。シラシが釣れない。白いエクレアも釣れる。踏み台にしていったら今ね。超興奮状態だ。柱熱くなるね。そこだったらいけるみたいな感じがあるんだろうね。ここじゃいけないね。ここじゃ飛ばない。もうちょっと低いところだよね。どこだろう。ここかな。ちょっとやれそうって思わせるところだよね。どこだろう。ここじゃない。ここ。いける。